皆さんこんにちは。今回は某リサイクルショップで見つけた謎のフライング V コリーナタイプのギター。その正体は一体何なのかという謎に迫ります。ある日のこと、いつものようにリサイクルショップの楽器コーナーを見ていると、コリーナタイプフライング V でも緑色でピックガードが5500円なりということで買ってみました。作りは国産の80年代のギターの感じがします。ヘッドの部分です。何もブランド名のロゴはありません。ボディの塗装が一度剥がされています。そして緑のクリアラッカーが吹かれています。ローラーブリッジは自分がつけました。ピックガード、アッセンブリーはワンボリュームになっています。非常に潔い改造ですね。ピックアップカバーや金属パーツはシルバー仕様です。さあ、一体どこのギターなのか謎は深まるばかり。細部を検証してみましょう。ギブソンのコリーナのフライング V はピックガードが黒または白のものがあります。ヘッドの形が特徴的で、本家はかなり尖っていますね。コピーモデルであるエピフォン、バッカスなどのメーカーもこの形を再現しています。こちらが購入したコリーナタイプのヘッドです。だいぶ先が丸くなっていますね。ペグにもメーカーの刻印はありません。こちらはグレコの FV900 です。ギブソンに比べるとヘッドの先が丸いですが、購入したものに比べると鋭角ですね。こちらは東海の80年代のものです。ヘッドの形はかなり近い感じがしますね。しかしながらネックのジョイント部分のシェイプが違いますね。欲しい。いろいろなサイトを見ましたが、なかなか同じものが見つからず。一体どこのギターなのか。お、このネックジョイントのシェイプ、このネック裏のシェイプもかなり近いような気が。ワースポイントのサイトによれば、このギターはフェイバーというブランドで、80年代に日本の東海楽器がドイツ輸出用に製作していたもので、ベリーレアとのこと。確かにこのシルバーに原色したパーツもなんとなく近いような。残念ながらヘッドの写真がなく、形を確認することはできませんでしたが、東海楽器が製作していたとしたら、同じく先が丸い形だったのではないかと思われます。唯一相違点は、この裏の弦を通す穴の位置が微妙に違いますね。これは誤差なのか分かりませんが、このギターが東海楽器製である可能性はかなり高いのではないかと思います。しかし決定打となる刻印やパーツの仕様などは不明のため、未だに謎なギターであることは変わりはないですね。もしかしたら輸出用の異なるブランドがあったかもしれないし、東海楽器製ではないかもしれないし、真相は不明のまま。それでは試奏してみましょう。
それではまた。